しい状況を踏まえ、本日から11月27日までの集中対策期間において、札幌市においてステージ4相当の対策を行うことといたします。感染リスクを回避できない場合には、不要不急の外出および札幌市外への不要不急の往来を控えていただくといったさらなる行動変容の要請を行います。この11月中に何としても感染拡大を食い止めていくためには、集中対策期間の折り返しとなるこれからの取り組みが極めて重要であります。この度の追加対策の実効性を高めていくためにも、国員が一丸となって取り組んでいかなければなりません。特にこの度の要請がありますが、お一人お一人の行動が大変重要であります。道民の皆様のご理解とご協力が重要であります。国務院におかれては、まずは時差続き、テレワークのさらなる推進、町内外の会議や行事の在り方の検討などを含め、道庁が率先した行動をとり、その上でさまざまなネットワークを活用して、道民の